妹さん、エミです。父の葬儀の最中に愛車を盗んだ兄夫婦からの電話がかかってくる。兄はどうしたんですか？今は運転中よ。代わりに私が電話してるの。なら、今乗っている車は、そうよ、お父さんの車。うちの軽自動車よりもこっちの方が断然イケてるんだもの。交換させてもらっちゃった。電話口からは爆音で音楽を流しながら気声を上げている兄の声も漏れ聞こえる。盗んだ車に乗ってもこれだけ楽しそうに騒ぐなんて、どんな神経をしているのだろうか。悪びれもせず電話をしてくるなんて理解できない。すると、急に兄の雄たけびが聞こえてくる。クソ親父はもういないんだ。俺がこの車を有効活用してやるからありがたく思え。この人は、どこまで父を愚弄すれば気が済むのだろう。葬儀にも出ず、父の愛車を盗難し、こんなことが許されていいのだろうか。今すぐにでもとっ捕まえて文句を言ってやりたいが、もうとっくに高速にでも乗って遠くに離れているんだろう。しかし、一応伝えておいた方がいいと思い、私はエミさんに真実を伝えるのだった。私の名前は夏美。父親と二人暮らしをしている30代の OL だ。父は会社経営をしていたため、私は裕福な家庭に育ち、両親の愛情を目いっぱい受けて育った。自分で言うのはなんだか気恥ずかしいが、真面目さが取り柄であり、そんな風にまっすぐ育つことができたのは、両親のおかげに他ならない。そんな私には、幸喜という兄が一人いる。両親は兄を授かるまでにかなり時間がかかったらしく、待望の息子だったそうだ。慣れない育児だったこともあり、かなり甘やかしてしまったと両親は嘆いていた。そのせいか、兄はわがままで横暴な性格に育っていってしまう。それは大人になってからも変わらず、両親がよく頭を悩ませていたのを覚えている。そんな兄は大学の卒業とともに若くして結婚し、そのまま家を出て行った。そのため、めったに家には帰ってこない。年に一回会えればいい方だった。そんな兄の奥さんであるエミさんも、まともに挨拶すらしに来たことがなかった。なんとなく、兄の SNS で顔は知っているといった程度の認識だった。お正月くらい帰ってきてくれたらいいのにね。母が毎年のようにそう言っていたのを覚えている。両親は兄の結婚を喜んだ反面、ほとんど疎遠になってしまったことを悲しんでいた。せっかく育ててくれた両親に対して、もう少しまともに接することはできないものか。私は常に兄に対して不満に思っていた。そんな中、私が成人してすぐの頃、母親が他界する。私と父は失意に沈み、数日間食事も喉を通らないようなありさまだった。大好きな母を失い、悲しみに暮れながらも葬儀の準備をする。せめて葬儀ぐらい来てくれないか？母さんも会いたがっていると思うんだよ。父が根気強く兄を説得し、なんとか兄夫婦が葬儀に参列してくれることになった。母の最後にすら帰ってこなかった兄には、一言言ってやりたい気持ちもあったが、母のためにその気持ちをぐっと飲み込む。きっと父も同じ気持ちだったことだろう。葬儀の場で事を荒立てるようなことはしたくない。私たちは気持ちを押し殺し、兄夫婦を迎え入れた葬儀当日。お前たち、なんだその格好は。兄夫婦の格好を見た父は、上ずった声を張り上げる。兄は明らかに喪服ではない黒スーツ。髪は金髪で、ろくに整髪もしていないようなボサボサ髪で現れる。ネクタイも派手な柄物で、親の葬儀だということを理解していないのだろうか。嫁のエミさんに至っては、透けた生地で膝上の短いワンピース姿。マニキュアや口紅は派手な赤色で、アクセサリーも真珠ではなかった。服の色が黒いということ以外、すべてにおいてマナー違反である。いいじゃん別に。黒いの着てればいいんでしょ？服
装を指摘され、ふてくされたように答える兄。父も私も呆れ返ってしまう。そういう問題じゃない。エミさん、もしよかったら私の喪服お貸ししましょうか？さすがにまずいと思った私は着替えを提案する。兄も実家には喪服があるはず。こんな格好で葬儀に出られてはたまったものではない。嫌ですよ。妹さんの服とか絶対サイズ大きいしダサそう。そう言い、堅くなに着替えようとしない兄夫婦に私たちは何も言えなくなってしまう。こんな一族の恥を母の葬儀で親族や近隣の方に見られてしまうのか。大好きな母の葬儀でこんな思いをするなんて、私は泣きそうな気持ちになった。兄夫婦は葬儀の最中も、携帯をいじったりあくびをしたりと、非常識な行いばかりをしていた。母のためにと必死で我慢していた私たちだったが、葬儀の後の食事の席で、それは限界を迎えてしまう。私は集まってくれた皆さんにお酒をついだりと忙しく動き回る。そんな中、突然、父の怒号が聞こえてきた。お前は一体何を考えているんだ？この恥さらし。慌てて声のする方へ行ってみると、父が兄の胸ぐらを掴んで睨みつけていた。お父さんやめて。どうしたの？私は慌てて止めに入る。兄の方を見ると、随分と酒を飲んでいるらしく、様子がおかしい。うるせえな。お袋がいなくなったくらいでうじうじとみっともねえ。そんな神気臭い顔してるから帰りたくないって言ってんだよ。ろれつもまともに回らない状態で悪態をつく兄。その場に居合わせた親族曰く、母の最後に立ち会わなかったことに関して父に咎められたらしい。それに対して兄が文句を言い、掴み合いに発展したとか。お兄ちゃんも飲みすぎよ。お母さんの葬儀よ。もうやめて。必死に止めようとするけれど、兄の悪態は止まらない。お前もうるさいんだよ。親父たちの顔色ばかり伺ういい子ちゃんずらしてよ。どうそれは出来損ないだよ。わけのわからないことを言い、睨みつけてくる兄。そのままの勢いで父の手を振りほどき、わーわーわめきながら暴れている。障子を破り、机を料理ごとひっくり返し、もうめちゃくちゃだった。こうきくんマジウケる。エミさんは止めるどころか、笑いながら動画を撮影し、もう食事会どころではなかった。ようやく集まった親族に、兄は取り押さえられ、気がついた時にはそのまま眠ってしまっていた。私と父は親族に頭を下げて回り、そのまま葬儀はお開きになった。こうきくんあんな風になってしまって、お母様も浮かばれないでしょうに。本当にご迷惑をおかけして申し訳ない。頭を下げる父の何とも言えない悲しげな表情は未だに忘れられない。その一件をきっかけに、私たちと兄夫婦はさらに絶縁状態となる。正月などの行事でもこちらから声をかけることもなくなった。元から実家に寄りつかなかった兄とは、こちらが呼ばなければ会うこともなくなるのだった。母を亡くした父は、今まで以上に仕事に打ち込むようになる。まるで辛い気持ちに蓋をして払拭するかのように、朝から晩まで働き詰め。あんまりコーンを詰めすぎると体壊すよ。私は何度かそう注意したけど、父がそれを聞くことはなかった。そのまま10年近い年月が経ったある日、父が急に過労で倒れてしまい、そのまま坂を転げ落ちるように体を悪くしていく。そして闘病も虚しく、父は他界した。まだ60代で、これからも元気に暮らしていけるとばかり思っていただけに、私の絶望は深くなっていく。もっと父の体をいたわればよかった。働きすぎだと思っていたんだから、もっと強く諌めていればよかった。そんな後悔が押し寄せてくる。広い家に一人取り残され、私は呆然となる。しかし、父の葬儀やら手続きやら、やらなくてはいけないことは山のようにある。その中で最も憂鬱だったのは、兄と連絡を取ることだった。
最後に会った母の葬儀で、あれだけ問題を起こした兄である。親族の中には、兄を呼ぶべきではないという意見を持つ人もいた。確かにそれは一理あると言える。しかし、さすがにそういうわけにもいかない。父は母の葬儀での一件で兄のことを恨んでいたが、それと同じくらい実の息子と疎遠になってしまったことを悔いてもいた。私はそれを知っていた分、父の葬儀に兄を呼ばないという選択はどうしても取れなかった。葬儀当日、準備に追われる私のもとに兄夫婦がやってくる。現れた二人はまたしてもラフな格好で現れる。しかし兄は乗っていた軽自動車に積んだ荷物を指さし、これから着替えるという。俺の喪服は実家にあるんだろ？嫁と実家で着替えてくるから家の鍵を貸してくれよ。さすがに前回のことを反省したのか。まっとうな格好で今回は参列してくれるつもりらしい。よく見ると髪色も落ち着いた色に染め直しており、前回とは違うのが分かった。分かった。しまってある場所はわかる？私は安心し、鍵を渡しながらそう尋ねる。なんとなくな。見つからなかったら電話するわ。そう言うと、兄は鍵を受け取り、エミさんと一緒に実家へと向かった。兄の改心した姿を見れたことで、私はほっと肩を撫で下ろす。生前に和解することは叶わなかったが、父の葬儀にこうして参列してくれるなら、父も浮かばれる。そう思うと、涙が溢れそうになった。気を取り直し、再び準備を進める。ある程度参列者も揃い、そろそろ葬儀が始まるという段階になるが、兄夫婦はまだ戻ってこない。実家と葬儀場はかなり近い位置にあり、そんなに時間がかかるはずはなかった。やはり喪服の場所がわからなかったのかと思い、電話をかける。しかし、電話はつながらない。私は不審に思い、葬儀前のわずかな時間に抜け出して様子を見に行く。家に着くと、兄夫婦の乗っていた軽自動車がガレージに止めてあるのが目に入る。どうしたそこにお兄ちゃんの車があるの？私は思わず声を漏らす。だって、あそこは父の愛車が置いてあったはずなのに、どうして兄の車が止まっているのか。飛び込むように家に入るが誰もいない。喪服を探した形跡もなければ、着替えた様子もない。もしかして。私が焦って外に飛び出すと、お隣のおばさんに呼び止められた。夏美ちゃん、ちょっと。葬儀に参列してくれるのかもしれない喪服姿のおばさんは、私を手招きして呼ぶ。おばさん、ごめんなさい。私今急いでて。葬儀前にごめんね。コウキくんのことなんだけど。突然出てきた兄の名前にぎくりと体が反応する。条件反射的に額に冷や汗がにじむのがわかる。ちょうど兄を探しているんです。ここに来ていましたか？おばさんはちょっと言いにくそうに口ごもり、私の耳元で囁くように教えてくれる。さっき突然やってきてね。実家に入って行ったと思ったら、あなたのお父さんがよく乗っていた車に乗ってどこかに行っちゃったのよ。嘘。やけにコソコソした感じでおかしかったから、夏美ちゃんに知らせようと思ってね。その時私は確信する。兄夫婦は葬儀に参列しに来たんじゃない。父の愛車を盗むのが目的だったんだと。父の愛車はかなり古いものであったが、名の知れた高級スポーツカーだった。当時でもかなり高かったもので、今はさらにプレミアがついて相当な金額になるだろう。車が好きだった父の何より大切な宝物で、普段使いのハイブリッド車とは別にガレージの中でピカピカに整備されている車だった。父は車以外に特別趣味もなく、比較的庶民的な金銭感覚の持ち主だったため、今現在、家にある父の私物の中では、間違いなくあの車が一番高価な品だ。兄は父に似て、車が好きだったため、幼い頃はよく父にせがんであの車に乗せてもらっていた。それを兄は盗んでいった。それも父の葬儀の当日に。初めから葬儀に参列するつもりなんてなく、
こうして自分の私利私欲のために帰ってきただけだった。そのことに気づかずに安易に鍵を渡してしまい、私は絶望に打ちひしがれる。今更兄の思惑に気づいても遅いが、ここで兄を止めないわけにはいかない。愛する父の葬儀でこんなことをするなんて、家族だからとはいえ、到底許すことはできない。私は怒りに震える手で電話をかけ始めた。もしもし、盗難にあったんですが。私が通報するとすぐさま警察が駆けつける。私は車の特徴やナンバーなどの詳細を伝え、捜索を依頼する。葬儀まで時間もなかったので、詳しいやりとりは後に回してもらい、急いで葬儀場へと戻った。葬儀はつつがなく行われ、あっという間にお開きになる。ずっと携帯を見れていなかった私は、会場の外に出て着信を確認する。案の定、兄から電話が来ていた。怒りを必死に抑えながらも折り返しの電話をかける。ややあって電話に出たのは兄嫁のエミさんだった。あ、妹さん、エミです。能天気にゲラゲラと品がない笑い声で応答してくる。兄はどうしたんですか？今は運転中よ。代わりに私が電話してるの。なら、今乗っている車は、そうよ、お父さんの車。うちの軽自動車よりもこっちの方が断然イケてるんだもの。交換させてもらっちゃったん。電話口からは爆音で音楽を流しながら気声を上げている兄の声も漏れ聞こえる。盗んだ車に乗ってもこれだけ楽しそうに騒ぐなんて、どんな神経をしているのか。悪びれもせず電話に出るなんて理解できない。すると、急に兄の雄たけびが聞こえてくる。クソ親父はもういないんだ。俺がこの車を有効活用してやるからありがたく思え。この人はどこまで父を愚弄すれば気が済むのか。葬儀にも出ず、父の愛車を盗難し、こんなことが許されていいのだろうか。今すぐにでもとっ捕まえて文句を言ってやりたいが、もうとっくに高速にでも乗って遠くに離れているんだろう。しかし、一応伝えておいた方がいいと思い、私はエミさんに真実を伝える。その車、今すぐに降りた方がいいかと思いますよ。しかし、そんな私の言葉に兄たちは耳を貸さない。は？何言ってんの？警察でも呼べばいいだろ。子供が親の車乗ってるだけだから、盗難とかじゃないからな。そう言い、高笑いする。いや、そういう意味じゃなくて。私がそう言いかけた瞬間、電話口からエミさんのものと思われる悲鳴が轟く。続いて大きな物音がし、その直後、電話は切れた。やっぱり、だから言ったのに。私は呆れながら再び携帯で電話をかける。相手は警察官だった。もしもし、先ほど盗難車について通報したものなんですが、おそらく犯人が事故を起こしたみたいなんです。父の愛車はずっと前から調子が悪く、もう乗れるような状態ではなかった。かなり年季の入ったものだし、寿命と言えるだろう。それでも父は手放すことを惜しみ、ガレージの中で大切に保管していた。この車、後期も好きだったよな。車の手入れをしながら父はよくそんなことをつぶやいていた。車はかろうじて動くもののエンジンはダメになっている。危なくて公道なんて走れるものではなかった。父も私もそのことは十分理解していた。しかし兄は全くそのことを知らなかったのだろう。ずっと家に寄りつかなかったし、兄が実家にいた頃にはまだまだ現役で乗っていたのだから。父は乗らなくなってからも愛車の手入れは怠らなかった。だからあの車は廃車同然だとは思えないくらいに綺麗な見た目をしていた。兄がまだ動くと勘違いしたとしてもおかしくはなかった。その後、警察からの連絡で兄たちが高速道路で事故を起こしていたと聞かされる。兄は事故当時、かなりのスピードを出していたらしい。スポーツカーに乗り、かなりテンションが上がっていたのだろう。しかし、とっくに限界を超えていた車にそんな負荷をかけて、
無事でいられるはずもない。運転中にエンジンは停止し、兄たちの乗った車は盛大に事故を起こしたのだった。幸いなことに、兄夫婦の命に別状はなかった。それでも怪我は重傷だと聞いた。さらにぶつかった相手もいたらしく、命には異常がなかったが、かなりの怪我を負わせてしまったようだ。盗難車での交通事故、さらにスピード違反なども加わり、違反まみれで兄たちは逮捕された。兄は速攻で免許取り消し処分になり、前科もついたことで、職場からは解雇を言い渡されたらしい。逮捕されたのだから当たり前のことだ。ぶつけた相手からは相当の損害賠償を求められ、兄夫婦は金銭的にも追い詰められていると聞く。あの車は普段使ってすらいなかったため、保険も入っていない。そもそも兄名義の車ではないのに、保険なんて降りるわけもない。全額自費で払わされる兄には、かなりの額が請求されることになるはずだった。頼むよ、夏美。助けてくれよ。たった一人の家族じゃないか。そう言い、兄は私に助けを求めてくる。しかし、私は相手になんてしない。すべては兄が自ら蒔いた種なのだから。いやよ、そもそも遺留分とはいえ、お父さんの遺産を相続したはずでしょ？そんなの損害賠償が高すぎてもうとっくに手元に残ってねえよ。このままじゃマジで生活できないんだよ。助けてくれよ。自分が悪いんだから自分で何とかして。私にはもう関わらないで。私は兄を突き放し、そのまま縁を切った。結局、兄たちは消費者金融でお金を借り、返済に追われる生活をしているとのこと。きっと前科のある状態では再就職も難しいだろう。一方、私は兄とは対照的に父亡き後も真面目に暮らしている。父の遺産も相当分手に入ったが、それには手をつけず自分の稼ぎだけで暮らしている。やはり人生は真面目に暮らす方がいい。兄夫婦を見て改めてそう痛感した。私はこれからも父の残してくれた家を守りつつ、両親と同じように真面目に平穏に暮らしていこうと心に決意するのだった。